はい、皆さん新年明けましておめでとうございます。物販講師の黒沢です。今回は新年の挨拶っぽくない新年の挨拶をさせていただきます。一言で言うとモチベアップ系なんだけれども、結構シビアなことも言うかもしれないです。よろしくお願いします。人生とはって考えてみると、別に人生にゴールってないと思うんですよね。プロセスと結果の話でしたんですけど、自分がこれが結論だ結果だと思ってたところって、さらなる結果を導き出すためのプロセスに過ぎないから、山を越えたらまた山があって山があってっていうのをずっと繰り返していくわけですね。だからこの山が最後の頂上だとか、この山が一番高い場所だとかっていうわけじゃなくって、ずっと登山をしていくような山あり谷ありをこうに歩いていくっていうのが人生だと思うんですけど、ちょっとしんどい側面から私は最近人生とはこういうものっていうふうに捉えることがあるんですよ。それは自分たちがこの世に誕生しておぎゃーって生まれた時にデフォルトで存在している人っているわけじゃないですか。通常は父ちゃんと母ちゃんとばあちゃんとじいちゃんと親戚とっていう感じで、自分がこの世界に生まれた瞬間から空気同様周りに当然のように存在していたものっていうのがあるわけですね。人々がいるわけですね。で、人生って特に30、40、もちろん必ずその年じゃないけれど、もっと早い方も遅い方もいるけれども、人生で空気同様デフォルトで存在していた、まあ、この人がいて当然じゃんっていう人が一人また一人といなくなっていくっていうのが人生の一つの側面だと思うんです。別にキルケゴール的なニヒリズム虚無主義を話したいんじゃなくって、事実として述べてるわけです。自分が0歳の時に30歳だった父ちゃんとか、28歳だった母ちゃんだとか、60歳だったばあちゃんだとか、寿命を考えるとね、不慮の事故だとかそういう不謹慎な話抜きにして天寿を全うするってことを考えても、生まれた時に自分のことを覗き込んで笑ってくれていた、微笑んでくれていた人たちが生きていく中で、また一人また一人と、言い方悪いですけど無償していく、いなくなっていくっていうのが人生だと思うんですね。で、それと対峙した時に、まあ、とんでもない衝撃だと思うんですよ。うちも父が最近というか亡くなってますから、っていうことを考えていくと、人生とはどんどん人がいなくなることなのかと。しかもその人っていうのが一人一人当たり前だと思ってた人がいなくなるのが人生の一つの側面なのかっていうふうに感じたんですよ。で、それの辛いところって、もちろん、まあ、大切な家族が一人また一人といなくなるってこと自体もそうなんですけど、あまりにも普段いて当たり前だと思っていた本当に空気みたいな存在がなくなっていくわけだから、いちいち窒息しそうになるわけですよね、精神的に。だって空気あるの当然じゃんと、太陽あるの当然じゃん、そんな存在がいきなりいなくなる、誰かが他界するってことはね、自分の大切な人たちが他界するってことは、まあ、そういうことだと思うんですよ。だからいちいち呼吸できなくなる、窒息しそうになるっていうことを、自分だけじゃなくって皆さんやっぱり遅かれ早かれね、経験するわけじゃないですか。で、それって自分が当然だと思っていたデフォルトの世界に亀裂と欠片が出てくる、欠損が出てくるっていう感覚なんですよね。あの、言葉は間違ってるかもしれないですけど、自分が当然あると思ってたこの100っていう世界のこっちがボロって崩れてなくなって、こっちにバキッてひびが入ってなくなってっていうと、自分たちって自分の体の形があるんじゃなくって、絵画的に言うと、人を描きたかったらその人の周りの背景を描いたらおのずと人が浮かび上がってくるよっていう考え方が絵画であるんですけど、自分たちの存在って自我があって、自分一人でふんと黒沢とはこういうものなんだ、こういう人間なんだって思ってたのが、実は周りの人の形の中のくぼみが自分の形だったっていうふうにちょっと感じる感覚っていうのが、伝わるかどうかは別として、分かるかどうかは別として出てくるんですね。だからその結果って、ああ、自分の人生って
こんなに大切なものがあったのが一つまた一つとなくなっていく。でそれはどうなんだと、めちゃめちゃ辛いことなんじゃないかっていうふうに、まあ当然ですけど父が亡くなった時なんで特に感じたわけですよね。うちのじいちゃんとかばあちゃん、母方のじいちゃんばあちゃんが亡くなった時は小学校1年生とか2年生とか、あとはまあ中学校とか、まあそんぐらいの話だったんで、まだなんか感覚よく分かんなかったけどっていうふうに感じるんですよ。でこれ別に本当に悲観的な話をしたいんじゃなくって、こっからが大切なんですが、ってことは我々っていつまでも自分たちが生まれた時にデフォルトであった世界に、まあ、ある種依存していては絶対に辛くて病んで精神病にかかって死んじゃうことになる、我々までっていう考え方を持ってるんですね。ってことは自分の居場所っていうものは自分で探すっていう方向に進んでいく必要があると思うんですよ。私の生徒さんで結婚されていて既婚者の方でお子さんいらっしゃるパパだとかママだとかもいらっしゃいます。でその方たちって、まあ、ある種その生まれた自分の父ちゃん母ちゃん自分っていう家族とは別に新しい世界っていうのを作ったわけじゃないですか。家族、新しい家族という構成を作ったわけですよね。そんなイメージで仕事に関しても交友関係に関してもなんとなくデフォルトで今まで存在していたもの、それが生まれた時に存在していたこの家族っていうね、自分のことを 見下ろして自分のことを囲んで微笑んでくれてた人たちっていう世界同様を、なんとなく小学校中学校高校行ってその時にできた友達の交友関係だとか、なんとなく会社入って就職できてそれは素晴らしいことだけど、その中でできた交友関係だとか、ある種ね偶然もたくさん重なったけれども、なんとなく流れて構成されていったいろんな世界があるわけですよね。一つ一つの職場だとか同窓生だとか、でこの一つ一つの形っていうものに対してある種疑問が出てきたタイミングっていうのが、自分の場合はそうだったんですけど、ネットビジネスとか、まあ、ネット物販来ていただいたら嬉しいですけど、そういうことを意識するタイミングなのかなって。要するに自分の居場所っていうのはみんな存在してるんですよ。それが、まあ、今一人ぼっちでね、まあ、私も今ここ一人ぼっちですけど、一人で正月を過ごされている方であろうが、ご家族親戚みんなでワイワイ集まってね正月を過ごされている方であろうが、どっかでカウントダウン3、2、1ハッピーニューイヤーっていう風にワイワイやっている人であろうが、みんなもちろん今までの生きてきた中で構築された居場所っていうのが存在しているわけです。職場だったり友達だったりね。でもそういったものに対してなんかここが自分の居場所じゃないぞっていう感覚が出てきたタイミングが、ネットビジネスだとか、まあ、ネット物販だとかに向き合い始めるタイミングだと思うんですね。で私自身は今ネット物販っていうのが、まあ、とんでもなく大好きなんです。大好きだから講師をやっていて、大好きだからセラーもやってるんですけど、っていうのはこのネット物販っていうこの世界で自分と自分の生徒さん、あと代行会社の人たち、取引先の講師の工場の社長だとかアテンドの人たち、その他業者の人たちだとか、タイの工場の人たちだとか、その人たちの輪っかってすごい信頼関係で成り立っているんですね。自分の周りはみんな三方よしだし、堅実だし、守秘義務守るし、まあ、ある種友達みたいな感じだから、自分ってめちゃめちゃ人見知りタイプなんですけど、実はそんな自分でもなんか肩にこういうふうに力を入れずに溶け込めるような空間っていうのを自分自身が作りたかったし、作ったし、今も少しずつ大きくしているし、それが自分の海外物販であり、海外物販のコンサルティングであり、生徒も含めた、まあ、仲間たちなんですよね。で自分自身はその海外物販の中心で下り顔して競争顔してのさばるつもりは全くなくって、その空間は自分が温度をとって作ったものであるけど、別にそこを支配してるわけではないですから、その空間の中の一人であればいいし、場合によってはその空間の終焉でみんなを見て微笑んでいられればいい、微笑み合っていられればいいなって思ってるタイプなんです。
幸いなことに、こんな感じで自分自身はネットビジネスをやり始めた2012年頃から、七転八倒、四苦八苦、暗中模索、五里夢中でもがきながら進んでいって、で、結果的にこういう世界っていうのを自分のね、物販、今は独立したので、昨年1月、2019年1月から独立コンサルタントとして動き始めたので、一応自分が温度をとって作った空間っていうものに自分が今すごく守られているというか、気持ち的にね、ここがあるから生きていけるっていうものにはなってるんですよ。だから皆さんも2020年新年の抱負いろいろあると思うんですけど、居場所探しっていうのをぜひやってみていただきたいなって思ってるんです。で、モチベアップ系って言ったのは何かっていうと、自分の居場所はここじゃないってすごく違和感を感じて、これから新しいところにある種旅立っていくというか、新しい世界を考えていて、でそのうちの一つでネットビジネスっていう選択肢がもしかしたらあるから私のこの動画をご覧いただいてるんだと思うんですけど、失敗することは本当に怖くないというか、失敗することって絶対に必要な通過ポイントなんですね。物販に関しても多産多死だって私言ってます。たくさん産んでたくさん死んでいく。それは何を表しているかっていうと、10商品テストマーケティングして1商品めっちゃ売れて、3商品まあまあぼちぼちで、残り6商品全然売れなかったら、この6商品で追加買い付けしなくなるんですよ。せいぜいこの1商品かこの残り3商品のうちのいくつかっていうのだけどうにかなりゃいいんです。追加買い付けすりゃいい。だから初めからテストマーケティングも大前提として失敗するよってことなんですよ。失敗しないとテストマーケティングの意味ないし、失敗しないように完璧を求めてテストマーケティングをするのであれば一生鉄マンまでたどり着けないんです。だって絶対10商品仕入れて10商品売れるなんてことがないから。で、それをもうちょっとでっかく考えて人生として考えてみると、もしネット物販をやってみて得て増えてがあると思うので、一概には言えることじゃないんだけど、少なくとも堅実な物販をやっていて、その中でいろいろもがいていて、よく売れる商品も売れない商品もあるっていう状況で進んでいて、なんか失敗したとする。でもその失敗って絶対的に失敗じゃないんですよね。正確に言うと、そこで諦めたら失敗が失敗で終わっちゃうけど、諦めないで進んでいけばどんな失敗だって必ず身になるんですよ。だってこの商品が売れたっていうのも一つの情報だけど、この商品が売れなかったっていうのもやっぱり情報なわけですね。で、この商品が売れなかったっていうことが分かれば、まあ、出し方を今後変えるか、少なくともこの商品手を出さないかってすることができるじゃないですか。はじめは物販やるときって100の情報の中でアップアップするんですけど、物販に慣れていくとそのうち90っていうのは消去法で省けるんですね。だから100の状況を目の前にしてわーってなってる初めの時から、初っ端の時からだんだん進むに従って、100の情報を目の前にしても自分に必要な10の情報だけ初めから見るし、残り90は省いて見ることができるから、どんどん効率的に進んでいくことができるわけです。それと同様、この、まあ、人生っていう言葉を使うとある種なんて言うんでしょう、いかがわしく感じるかもしれないけど、進んでいって自分自身がなんかで失敗しただとかつまずいたりだとかしたとしても、それって全部正しいんですよね。正しい方向に進んでるから失敗してるんですよね。一番正しくないのは、唯一あるとすれば、失敗せずに進もうと思って全然進まないことと、それは違うよって言われても守破離の原則を守らないで、いや自分はこのやり方ですからって言って進んでいったら、それは大失敗だと思います。だって今までの自分のやり方で自分らしくない、ここは自分の居場所じゃないと思ったから新しいことをやり始めたのに、新しくやってることに対して今までの自分の考え方を当てはめてそれを進めようと思ったって、結局また堂々巡りしちゃうだけですよね。だからそこら辺っていうのは、プライドだとか肩書きだとか自分のこだわりだとか、まあ、こだわりはいいのかもしれないですけど、そのプライドだとか肩書きだとか、そういったものをまずは捨てるってことから進んでいくことはもちろん大切になってくると思いますが、その前提であれば
あとちゃんと人の話を聞くってことですよね。人の話を聞けなければ自分の話も聞いてもらえないし、自分の話ばっかブレーキかけないでわーって話しちゃう人は誰にも話やっぱ聞いてもらえなくなっちゃいますから、そういった部分も含めて独立独歩進んでいくっていうのはどういうことなのかっていうのを改めて、特にネットビジネスをやる方であれば、ネットビジネスをやります、どっかの会社ネットビジネス系の会社で従業員になりますって人はなかなかいないと思うんですね。ネットビジネスをやるは自分一人でだとか、自分で独立独歩っていうことを意識してるわけだから、そこは社会の一般的なね、社会人としての常識以上にもっと礼節を重んじたりだとか、マナーをしっかりと考えたりだとか、言葉一つ一つ気をつけたりだとか、挨拶一つ一つ気をつけたり、言葉遣い一つ一つね、了解って言うべきなのか、承知しましたって言うべきなのか、かしこまりましたって言うべきなのか、そういうところっていうのもある程度しっかりできるようにならないと、そもそも、なんていうのかな、言い方悪いですけど、従業員としては働けたかもしれないけど、それだったら独立独歩セラーとしては働けないよねっていうパターンだってもちろんあります。それぐらい厳しい世界だけど、厳しい世界だからこそ、そこがすごく鋭い感覚で自分の人生っていうのを見直して進んでいくことができるので面白いんじゃないかなって個人的には思ってやまないんですよ。だから物販は誰でも簡単に稼げますだとか、初月で月収100万円とか、こんなわけのわからないもう五卓を並べているビジレイク養豚苦肉の人たちの言葉を鵜呑みにすることなく、ちゃんと堅実に進んでいくっていうことが大切なので、三方よしで堅実で顧客目線で、顧客目線っていうことをもっと広く言えば自分以外の人たちの気持ちを考えるってことですね。それがメールのやり取りしているのであれば、メールの相手のこともに気を使うってことだし、そういう部分っていうのをしっかりと培って進んでいくのであれば、これほど面白い世界はないと思うし、個人的にはこの世界っていうのは自分の人生の中でまた新しい、そして一生これやっていけるんだな、一生この人たちとワイワイやりたいな、一生みんなで例えば講習行ったりタイ行ったり飲み会やったりだとか、めちゃめちゃ楽しいじゃんって、生産的だし有益だし、すごいみんなポジティブだし、そういう人たちの集団って存在してるし、で自分のこの海外転売の一つの仲間っていうのはまさにそういう人たちなんですよね。そうしないと、例えば、なんだろうな、本当にブレーキかけられないで自分のことばっかわーって言う人だとか、人の話全然聞かないで自分のことばっか喋る人だとか、あとはめちゃめちゃネガティブなことばっか言う人だとか、なんかいつも卑屈になってる人だとか、そういう人たちが旋動している中に身を投じちゃうと、個人的に思うんですけど、自分まですぐ侵されるというか、本当に自分までネガティブになったりモヤモヤしてきたりだとか、フラストレーションもたまるし、ストレスもたまるし、自分も卑屈になって臆病になって狡猾になってってしちゃうと思うんです。だからそういう人たちからはもう逃げるべき個人的には思うんですけど、逃げないと本当に、なんて言うんでしょう、自分がしっかりしてりゃいいっていう人もいるかもしれないけど、自分はやっぱりそういったそのネガティブな人たちとどれだけ距離を置くのかっていうことが、自分が幸せに生きることにも結びつくと思うし、自分が幸せに生きるために自分自身もポジティブになることによって、ポジティブな人たちっていうのが自分の周りに集まってくださるというか、そういう人たちの集団に自分が入っていけるというか、そういう状況になれると思うんですよね。例えば生徒の野口さんって、そんな情報共有していいのって自分が思うぐらいのすごい貴重な情報、有益な情報っていうのを共有してくださるし、本当に皆さんいい人だらけなんですよね。自分まだ結局36歳なんで、まだまだ若輩者っていうか、まだ血気盛んなところとかも結構あって、でもこれってなんだろうな、生徒を殴るとかそういうことじゃないんですけど、一つの信念みたいなものが同時にあって、人を抱きしめられる距離って人を殴れる距離だよねっていつも思うんですよ。街中だとフリーハグってあるじゃないですか、無料でハグしますよって。でもあれってちょっとずるいなって個人的にはなんか思っちゃって、なんでかっていうと、フリーハグしてもいいんだけど、そこってフリーファイトしてもいい距離だよねって思っちゃって、殴れる距離だからこそ抱きしめられるわけじゃないですか。でその中で抱きしめてもいいけど殴らないでねっていうのは、
なんかずるいなって、まあ自分がちょっと歪んだ感覚持ってるのかもしれないですけど、そのフリーハグ無料じゃなくて、フリーハグオアファイト無料で、相手にハグするか殴るかは決めるのが一番ナチュラルな世界だと思うんですよ。もちろんいきなり殴りつける人なんてそうそういないと思いますけど、でそれと同じように自分も生徒さんをある種ね抱きしめ合える距離というかっていうのは、生徒さんと何かあったらもうマジで喧嘩できる距離だと思ってるし、何でもかんでも優しいことばっかり言うのが講師じゃなくって、きついことだって言うと結果ブチ切れた生徒さんも過去にはいます。それは自分が何だろう、自分の YouTube を見て入ってきた生徒さんじゃなくって、その雇われ講師をしてた時に担当してくださいって言われた生徒さんだったんですけど、自分はこう思うってはっきり言ったらめちゃめちゃ怒って、自分はこういう肩書きでどうでこうで、その自分に対してそんなことを言うのかとか言われたことあるんですけど、まあ言いますよね。だって自分がその人のために時間と労力をかける、でそのための距離感っていうのはその人を抱きしめられる距離でもあるけれども、手が届くんだから殴ることだってできる距離だし、でその中で自分が思ったことをはっきりと言う、そのいい子いい子じゃなくってね、その甘やかすだけじゃなくってちゃんと思ったことをはっきり言うことがむしろ礼節だと思ってるから言ってるんで、結果的にその人からありがとうって言われなくて、この野郎って言われただけなんですよ。だから相手のリアクションは本当アドラー心理学的に考えてもこちらがどうこうコントロールできるもんじゃないから、自分がはっきりと言うべきことを言うというか、包み隠さず思ったことを言うのが本物の礼節だと思うんですね。小善は大悪に似たり大善は非常に似たりっていう言葉がありますけれども、目先の小手先のいいことを言いたかったらそれっていくらでも言えるけれども、でも大きな長い目で見てその人にとって何が有益かっていう発言は時として茨のようにトゲトゲしている場合もあるかもしれないけど、それは大善は非常に似たりと、もう非常なやつに思われるかもしれないけれども長い目で見てそう言うべきことは言うっていうのが本来の講師のスタンスなんじゃないかなって思ってやみません。いろいろ話してしまったんですが、今回の話まとめると、モチベアップ系っていうのは、まあ、いろいろ中できついことちょこちょこ言っちゃいましたけど、要するに今後もガンガン進んでいって叱るべきで、よく生徒さんに言うんですけど、結構自分の現状とかをうわーって長文で書く人いるんですね。でその人たちに自分がはっきり言うのは、言葉っていうのは確かにマズローの承認欲求があるからいろいろ言いたくなっちゃう、でもそれって言葉でダーッと長い時間かけて言いたいことバーッとなんか吐露する、その時間っておしゃべりな OL みたいになるだけで、その言葉を書く時間あったら行動した方がいいんじゃないっていう話を、まあきつい方だけどすることあるんですよ。だって言葉でこう思ったああ思ったダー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 って自分の気持ちをブワーッと書くのって、それを読む人の時間も、まあ言い方悪いですけど奪うことになるし、でそれを書いたところで論点がない文章、長い文章ってそもそも論点がないから長くなってるんですけど、そういう文章を書くんだったらそれを書く時間5分でも10分でも商品リサーチに当てた方がいいし、テストマーケティングに当てた方がいいし、商品を販売した後の商品ページ改善に時間を当てた方がいいしっていうふうに思うんですよね。だから自分自身はこれは動画だからずっと無言でずっと言っても動画にならないんでずっと話してますけど、普段はほとんど無口であんまり話さないタイプなんですね。それは言葉で長くドワーって書くのって、まあ、伝えるべきことなのであれば伝えるけど、大抵は自意行為っぽくなっちゃってることが多くって、マスターベーションですね。で、それをやる時間がもったいないなって思っちゃうんですよ。5分10分時間かかって、なんかいろんな愚痴だとかトロを書いたり言ったりするのであれば、5分10分長く寝た方がいいなって思うし。
もしくは5分10分で何か他の行動をした方がいいと思っちゃうんですよね。だから本当に行動を中心に進んでいくってことを忘れないでください。行動ありきなんで、わかりました、行動ありきですね、私は今までこういうことを考えて行動ありきになっていなかったと思うんですが、今後は言葉をたくさん書くことに気をつけて行動ありきで進んでいきたいと思いますって書かないでくださいよもうそれは行動ありきになってないですから結構そのパターン多いんですけど、行動ありきですよ、わかりました、私は今後こうやって考えて行動ありきで進んでいきたいと思っていますが、今までの自分はこうでああでこうでああでだだだだ、いやいや、だからそれがおしゃべりな OL になっちゃってるっていうことなんですよ。行動です、行動、無言でいいんですよ。その行動ありきっていう前提であれば、我々っていうのはどんなに高い山であろうが、どんなに深い海であろうが乗り越えられると思うし、進んでいけると思うんですよね。だから自分自身も情報発信をしている手前、いつもこんな感じでね、ずっと話すことが多いんですけど、話すところは話して、黙るところは黙って、特に生徒さんになんか返信するときは、これでも長ったらしくならないように、なりすぎないようにしてるんですよね。長ったらしくなるってことは、読む人にもお手間をおかけしてしまうし、論点が定まってないことを言っちゃって、かえって混乱させる結果になることが往々にしてあるんで、そこは気をつけて進んでいこうと思うし、今年はもっともっと行動ベースで進んでいきたいなって。だっていくらでも後回しにしちゃうんだもん。講習から帰ってきて洗濯物のジャケットを出そうかなと思っても、まだかかってるんですよ、そこに洗濯物出しておけば今頃ね、仕上がってたのに。そんなもんなんだ、こちらもまだ試行錯誤です。ジャケットでそこにずっとかかってます。だからなかなか行動ベースでって言っても、ジャケット出さなきゃいけないなって思ってて、今のうちにジャケット出した方がどうたらこうたらって頭の中で長い文章書いちゃってんだけど、いやいや、そんなことやるんだったらもううちの近くのクリーニング屋さんにパーって行った方が早いよねみたいな感じで思ってます。というわけで、あ、ちなみにチャンネル登録者が3635名になりましたね。今どうだろう、3635名、本当にありがとうございます。最近1日3名4名ぐらいのペースでチャンネル登録者の方が増えていて、だからこれを機会にね、そのうちの10人に1人でもいいから物販、まあ、コンサルティング受けてくださいとはなかなかサバッとは言えないですけれども、なんか仲間作りのね、一億王になっていただけるとというか、この自分の海外物販に興味持っていただいて、なんか一生もの付き合いができるようになればいいなっていうふうに思ってます。というわけで、新年の挨拶全然っぽくなかったですけれども、最後までご清聴ありがとうございます。では失礼いたします。